気をつけるんだね。なんて去り際、白い夢を置いていくんだね。また明日会えたら少しでも。ごちそうです。まあまあまあ、まさき沈黙してる、やばい、そういう時期、書いてもったって話したって、あんなに好きだった子に決別できそうな思い、遠いあの日の記憶の僕、あ、心を覗くこの夜に、よ、一人漂いながら、また少し記憶が戻ったフィーバックだった。確かえる場所があるって話だって、問いかけてみて知って、言って分かって、またスタッフ間に見つかって、みんな信仰告白と割とぶつながることで、人思う思い思いの感情、俺は押し押し倒そうと思って、どうにもならないで、俺ってわかりやすくて Fuck